岸本からダンク、エヴァンス、エヴァンスです、はい、エヴァンスダンク、自分で行く、並里バウンドパス、ドゥエイン、エヴァンスにで、エヴァンス、うまいですね、琉球らしいディフェンス、そんな第3クォーターなの で、ね、でエヴァンスです、はい、エヴァンスダンク、あ、後ろから並里ボールを奪ってエヴァンスのダンク、今日は2桁得点いってます、あ、激しいディフェンスからターンオーバー、エヴァンスダンク、さあここ辻、やっとこのターンオーバ ー、 ー、ね、琉球ボール、エヴァンスダンク、パス通らなかった、スティールしました岸本からダンク、エヴァンス、エヴァンスダウン、やられてはいけないところ、はい、そこがはっきりしてるなという印象なので、はいはい、エヴァンス、ライオンズ仕掛けてきますが、エヴァンスがダンクショット、エヴァンスでダンク、ここクーリーがヘルプに行くんですが、エヴァンス、スティール、ターンオーバー、自分で行く、いや、動きって、このスティールからです、からですよね、藤井、篠山で、このステップですよね、リバウンド、クーリーから、さあ一気にファストブレイク、おー、うまい、エヴァンス、これ4分20秒、これを取ったままボールカットしました、ハンオーバーからエヴァンスがスピード、エヴァンスがそのまま行きました、琉球逆転、琉球は2シーズン目です、並里バウンドパス、ドゥエイン、エヴァンスに決めました、すごい動きでした、鮮やかです、牧からエヴァンス、エヴァンスとイエローバッツのマッチアップ、エヴァンスドライブ、ターンアラウンドからファールをもらってバスケットカウント、マクヘンリーミスマッチでエヴァンス、エヴァンスです、スリーポイント落ちてクーリー、リバウンドいく、クーリー取る、強い、3対1のリバウンドで勝ちました、で、エヴァンス、やばいですね、いやこのね、ディフェンスはしっかり取りたかったですね、再びエヴァンスです、また切り込んでいく、お、技ありのシュート、岸本もまたノールって、これもまたキムティに預けるが、フェイクからエヴァンスです、落ち着いています、エヴァンス、やわらかいレイアップ、エヴァンス、ダブルチームで行く、シガ、いや、よく決めた、いや、2人がかりのディフェンスでした、エヴァンス、ここもゆっくり時間かけます、ルエン・エヴァンス、無理にはいきません、そしてこのシュート、マキには高橋がついています、エヴァンスにはウィティングトン、エヴァンス、フローター、マキがパス、そしてエヴァンス、バスケットボールカウント、エヴァンスのシュートも良かった、この牧の浮かしたパスも良かった、そうですね、エヴァンス、牧のアリウープからエヴァンス、見せましたね、見せましたね、はい、牧、エヴァンスの身体能力ですね、岸本には篠山で、エヴァンス、エヴァンス、エヴァンス、ですね、いいところ飛び込んできた今村、エヴァンス、うお、やってくる、エヴァンス行く、破った、バスケットカウント、今10点差、エヴァンス入っていく、あ、そのまま行った、いいですね、このスピードが一戦もそうですよね、で、あ、ファールになったんですね、バスケットカウントになりました、もともとアシストもシュートもリバウンドもできる選手です、個人技を見せる、バスケットカウント、エヴァンス、小野龍門、エヴァンス、エヴァンス、勝負いく、エヴァンス、
が、そしてエバンスのスリーポイント決まります。逆転ですよね。琉球の選手、本当に自分が決めるっていう気持ちでコートに立つ選手が多いので、まあ、それがセルフィッシュ、わがままっていうことではなくて。